1位2位3位、独占して、多分 X ゲーム史上初のことだし、すごい機会に入れられて本当に光栄に思ってます。あ、そうですね、悔い残ってますね。はい、やっぱりあのかかとをちょっと怪我しちゃって、であの自分が思ったように攻められなかったっていうのはあるんで、まあ、今年は、うん、それがないようにしたいですね。もう目前に近づいてきてるので、やっぱりいろんな友達から頑張ってねっていうメッセージとか応援をしてもらってるのもすごい実感するし、やっぱり去年以上に期待がかかってるなと思うので、そうですね、去年をもっと上を行くような大会になればいいなと思います。私の中で X ゲームズはやっぱりちっちゃい時に見て育ってきた唯一の大会なので、やっぱり思い入れっていうか敷居はすごい高いですね。世界のトップレベルのスターたちが集まるし、やっぱスケートボードだけじゃなくて、いろんなエクストリームのスポーツが一つの場所に集まって、でそういう選手たちともつながれるっていうのは X ゲームズだけだし、やっぱり特設の会場でそこにいる選手しか滑れないっていうのはすごく夢があるなと思います。やっぱり自分でこだわってる部分は他の選手とは、違う滑り、違うライン取りで、やっぱりその会場でしかできないような技を、自分にしかできないような技をやりたいなと思っているので、やっぱそういうところに注目してもらえたらいいかなと思います。スケートボードの魅力は、他のスポーツにはない、やっぱりつながりだったりとか、いろんな世界旅して、そのいろんなところで友達ができたり、スケートボードを通して、いろんなつながり経験ができるので、それはスケートボードの魅力かなと思います。私は結構アメリカ人って聞かれることがあるんですけどなんだろうな、いやどうだろう、いやすごい昔はシャイだったんですけどね、今はなんかまあいろんな人と会うことが増えて、まあアメリカ人って聞かれますけどどうなんだろう、私は全然日本人だと思ってるんですけどねいっぱいあるんですけど、スノーボードもしますし、ピアノも弾きますし、最近はジャズにハマってるので、それジャズピアノに憧れてちょっと練習してます。ジャズって本当になんて言うんだろう、楽譜とかあんまりなくって、自分でなんかまあ、コードとかはあるんですけど、結構自分の何その場での、ジャムなんていうんだろう、自分で作り上げていくっていうのが結構多いんで、なんかそういう部分はスケートボードにも共通してるのかなと思いますね。いつも大会の時はノープランで、会場を滑ってみてから何するか決めてるんで、そうですね、私でも何するかまだ分かりません、はい、やっぱり誰もが考えつかないようなことをして盛り上げたいなと思います。